まず第1番目の総合計画、後期基本計画の策定につきましてですけれども、下野市は今年で合併6年目を迎えました。この間の市づくり、市の町づくりにつきましては、特に合併前に策定した新市建設計画と、平成20年度に策定いたしました下野市総合計画、基本構想、基本計画、この平成20年から27年度に基づいて、これを本市のバイブルとして各施策を推進してまいりましたが、今年度で前期の基本計画期間が満了という運びになりました。来年度から、平成24年度からですけれども、後期4年間の開始にあたりまして、社会経済状況の変化、また事業の実施状況と新たな市民のニーズなどを踏まえた基本計画の見直し作業を現在進めているところであります。昨年度実施させていただきました市民1万人意識調査、また市民懇談会、講話会の提言、そして市民の皆様のご意見を踏まえまして、町内組織の策定委員会で計画案を作りまして、総合計画審議会での議論を深めながら、総合計画の後期基本計画を策定してまいるところであります。翌年、来年ですね、2月頃におきまして、計画案に対しましてのパブリックコメント、市民の皆さんのご意見等をいただきたいというふうに考えておりますので、より多くの皆様のご意見を頂戴できるようご協力のほどよろしくお願い申し上げます。続きまして、庁舎建設整備事業の進捗状況についてご説明をさせていただきます。庁舎の建設につきましては、合併特例債の特例活用期限であります平成27年度中の供与開始を目指して事業を進めているところであります。ご存知のように、平成22年5月に基本構想、23年6月に基本計画が出来上がりまして、現在は建築及び外交を含む基本設計、実施設計の業務を発注したところであります。これまでも節目には市民説明会、またパブリックコメント等を実施させていただきまして、市民の皆様のご意見をいただいたわけですけれども、これからもまた皆さんのご意見をいただきたくワークショップを行うなど、さまざまな形で市民の皆様に親しまれる庁舎作りを目指して取り組んでまいりたいというふうに考えておりますので、よろしくお願いをいたします。続きまして、自主防災組織設置の手引、自主防災組織活動補助金交付要領、自治会長ハンドブックの作成についてご報告をさせていただきます。この度東日本大震災によりまして、地域で協力をし、自分たちの地域は自分たちで守るという自主防災組織の必要性が改めて見直されているところであります。こういったことを踏まえまして、日頃から災害に備えて訓練を重ね、被害の予防、また軽減を図るということに取り組んでいきたいというふうに考えています。そのためには市で、自主防災組織の手引きを作成をし、市のホームページの方に掲載をさせていただいたところであります。また改めて自主防災組織の設置を支援するために、下野市自主防災活動補助金交付要項を策定をいたしまして、10月1日に施行したところであります。この要項は自主防災組織が活動を行う上で必要な資機材等の整備に関する経費活動費に対しまして補助金を交付することによりまして、自主防災組織の育成強化を図ることを目的といたしました。これらを活用いたしまして、自主防災組織を形成し、まとめ役の立場でもある自治会長の皆様の一助となるよう、その部分において、また改めて自治会長ハンドブック等も作成をさせていただきまして、自主防災組織設置の手引きと合わせて配布させていただいたところであります。
これらに基づきまして、改めて全国の震災の状況、本市におきましても被害等ありましたけれども、さらなる安全安心、そのための形を作っていきたいというふうに考えております。